愛しい人よ、私に何をすればいいか教えて。ほななのところへ飛んで行きたい。風に乗って飛んであなたを捕まえたい。そうすれば私の心は心配しない。あるべきほどよくはならないから。さもないとあなたが恋しくなる、恋しくなる。私はあなたと一緒にいたい。明かりの下で私の心は